普通電車福井行きです。発車いたします。ドアの横のボタンを押してください。ドアが開きます。次は北鯖江です。北鯖江大泥越前半道終点福井路順に停車いたします。福井には9時51分、お出口右側4番乗り場に着きます。福井からの乗り換えを前もってご案内いたします。金沢富山方面へお急ぎのお客様、特急白鷺1号富山行き11分の待ち合わせ、10時2分の発車です。1番乗り場から連絡いたします。特急列車ですので、乗車券の他に特急券必要となります。この車内で自由席特急券発売いたします。普通電車をご利用のお客様、お時間がございます。森田春江方面普通電車金沢行きは10時49分、1時間近く待ち合わせのお時間ございます。乗り場同じ1番乗り場から連絡いたします。前もって終点福井からの乗り換えご案内いたします。次は北鯖江です。お出口は右側になります。まもなく北鯖江です。お出口は右側です。ドア横の開けるボタン強く押してください。ドアが開きます。ドアの横のボタンを押してください。